さて今日は浜松ですね。もう毎回同じことやってますけど、もういかんな。まあちょっと時期にですね、遠出する形にはなりますけど、遠出って言っても一泊二日なんで、まあまあ知れてますけどね。これね、いい直虎、はい、これはゴールデンウィークは怖いな。人だらけかな。その大河ドラマっていうのを僕は見てないもんで、どういうあれなんかはさっぱりわからんのですけど、そんなにすごいの？そんなにすごいのかね。あれってどんぐらい、何ヶ月ぐらいやるの？ドラマは1年ぐらいやるの？そんなわけないよね。3ヶ月ぐらいじゃないの？じゃああれかな、もう夏ぐらいにはすっかすかかな。会社でですね、空き地があるもんですからね、会社の空き地に一部を植えたわけですよ。会社の勝手に耕してええのかなっていうのはあるんですけどね。まあ黙認みたいな感じでしょうけど、まあ僕だけじゃないですよ、まあ、仲間と一緒にね、会社の仲間と一緒に勝手に耕して、勝手に土入れて植えてますけど、あれイチゴって黒いビニールテープ下に引かんといかんのかな。マルチっていうやつやったとは思うんやけど、やっぱいるのかな。ただ植えたっていうだけじゃあかんのかな。ちょっと心配でね、うちのプランターのイチゴはですね、まあそのまま別になんともないんですけど、すごいな、ヨウさん咲いてる。そこの花見せてもらっていいですか？花を見せてもらっていいですか？どうぞ。すいません、ありがとうございます。自分じゃないですよ。よいしょ、素晴らしいですな。天気さえ良ければね、良かったけどね。素晴らしい。よいしょ。怖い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 。よいし。そういや、ゲームの方がですね、フォルツァっていうのをやってますけど、いやもうそろそろ飽きてきたなとは思っちゃいるんですけどね。いや毎回チャンピオンシップ言うてやるんですけどね、どうしたもんかな、ちょっと飽きてきたな。4月ぐらいになったら桜も咲こうね。桜またでもな、その名所って言われるところはもうすんごい渋滞するもんで。お、今日はどう？今日は回ってるね。お、今日は回ってるね。よいしょ、
稲佐湖。ね、ボートで何を釣ってんやろな、ブラックバスかなんかかな、しょっちゅう出てるけど船が。すごいな、これ桜かな、木は。あ、水仙咲いてるわ。誰が水仙植えたんかな、あんなとこ水仙出てくるかい。お、おマットさん、お待ちどう。よいしょ、じゃあやりますか。